ただ一度のタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所は、ヘブル人への手紙9章23節から28節までです。단번에라는 제목으로 말씀을 전하겠습니다. 히브리서 9장 23절부터 28절 말씀입니다. はじめに日本語でお読みいたします。ですから、天にあるものにかたどったものは、これらのものによって清められる必要がありました。しかし、天にあるもの自体は、これよりもさらに優れた生贄で清められなければなりません。キリストは、本物の模型に過ぎない、手で作った聖女に入られたのではなく、天そのものに入られたのです。そして今、私たちのために神の御前に現れてくださるのです。それも、年ごとに自分の血でない血を携えて聖女に入る大祭司とは違って、キリストはご自分を幾度も捧げることはなさいません。もしそうでなかったら、世の初めから幾度も苦難を受けなければならなかったでしょう。しかしキリストは、ただ一度、今の世の終わりに、ご自身を生贄として罪を取り除くために来られたのです。そして、人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているように、キリストも多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられましたが、二度目は罪を負うためではなく、彼を待ち望んでいる人々の救いのために来られるのです。 아멘. アーメン。 그러므로 하늘에 있는 것들의 모형물은 이런 여러 의식으로 깨끗해져야 할 필요가 있지만 하늘에 있는 것들은 이보다 나은 희생제물로 깨끗해져야 합니다. 그리스도께서는 참 성소의 모형에 지나지 않는 손으로 만든 성소에 들어가신 것이 아니라 바로 하늘 성소 그 자체에 들어가셨습니다. 이제 그는 우리를 위하여 하나님 앞에 나타나셨습니다. 대제사장은 해마다 짐승의 피를 가지고 성소에 들어가지만 그리스도께서는 그 몸을 여러 번 바치실 필요가 없습니다. 그리스도께서 그 몸을 여러 번 바치셔야 하셨다면 그는 창세 이래로 여러 번 고난을 받아야 하셨을 것입니다. 그러나 이제 그는 자기를 희생제물로 들여서 죄를 없이 하시기 위하여 시대의 종말에 단 한 번 나타나셨습니다. 사람이 한 번 죽는 것은 정해진 일이요. 그 뒤에는 심판이 있습니다. 이와 같이 그리스도께서는 많은 사람의 죄를 짊어지시려고 단 한 번 자기 몸을 제물로 바치셨고, 두 번째로는 죄와는 상관없이 자기를 기다리고 있는 사람들에게 나타나셔서 구원하실 것입니다. 아멘. アーメン。世界中の皆様愛しています。사랑합니다. 예, 아시테마. 사랑합니다. 와타시가 파주로 강탄주안교회で 복가이 시대 있다 도끼 와타시와 이츠모 서울から 파주 원롱마대電車で 이도시 원롱駅から 교과에までは 뭐한 20분 ぐらい かかりますけど 福牧師先生の車で移動しました。私が牧会していた頃までは、人の行き子は、それほど多くありませんでした。今は LG ディスプレイの工場があるので、多くの人が行きこする駅になっています。この駅は、パジュ駅と群町駅の間にあります。ところが、駅と駅との間の距離が遠かったので、当然、人々は自分たちの町には駅を作ってほしいと求めました。1965年、この원롱駅がある以前に住んでいた人が、원롱航空の車中を振りながら列車を止めようとして、死亡なるという事故が起こりました。もちろん、駅が作られるまでは、
その時、65年から35年という歳月がかかりましたが、結局、一人の犠牲の結果として駅が作られたいうことを、この駅について語られるたびに、その人の犠牲について語られました。石に刻まれました。実際に、オロ駅には、その出来事についての記録が残されています。韓国でよく語られると、列車の実行の一人の犠牲によって多くの人が助かったという話の多くは、この원롱駅の話が少しずつ形を変えて伝えられのものです。私たちは生きていく中で、誰かの犠牲の上に生きていることが多くあります。しかし私たちクリスチャンは、神の御子である、誠の人であられるイエス・キリストの十字架によって救われたものであることを覚えていただきたいと思います。では、なぜ十字架が必要だったのでしょうか？私たちは23節のお言葉の中で、一つの不思議に考える表現が見つめます。天にあるものに取ったものは、これらのものによって清められる必要がありました。という表現が出てきます。天にあるものに取ったものは、私たちが前回まで見てきた聖女と死聖女にあったものです。神様が命じられた通りに作られたものですが、それを作った罪ある人々のために血によって清められる必要がありました。23節には天にあるもの自体はこれよりもさらに優れた生贄で清められなければなりませんとあります。天にあるものなら、当然、地は必要ないのではないでしょうか。これは天にあるもの実態に問題ではありません。では何か問題なのでしょうか。それは私たちです。私たちは自分たちの罪のために天に入ることができません。天にあるものに取ったものには、その実態があります。その実態があるところは天です。天にあるものに取ったものにさえ、私たち人間は血なしには入ることができます。できません。なぜなら、私たちは血によって清められなければならない罪人だからです。その模型の実体である天にあるものの中に入るとき、必ず求めなるものは血です。では、私たちの血によって入ることができるでしょうか？できません。私たちの血にはできません。ただ、イエス・キリストの血によってのみ、私たちは清められることができます。これはアダムとエバが善悪の知識の木の実を食べて、エデンの園から追い出された後、エデンの園の入り口が閉ざられたことを同じです。罪の問題が
解決されていない人間は、そのものを決して通ることができず、あ永遠の命を得ることもできません。その罪の問題を解決するために、イエス・キリストは本物の影ではなく、天そのものに入られました。ここで聖書は天そのものと言っています。その天そのものに父なる神様がおられるからです。十字架の後に復活され、弟子たちに40日間と共におられる後、天に昇られたのは、すべての生贄がすでに成し遂げられたからです。イエス様が十字架の上で感動した、テテレスタイと다 이루었다と言われた時、すでに天そのものに入られる御子として、私たちのすべての罪を負って入られたのです。ところで、私たちはここで一つの疑問を持つかもしれません。なぜイエス様は初めからこれをなされなかったでしょうか。それもまた私たちの人間の罪深さのためです。ある人たちはアダムとエバが罪を犯した時、すぐにイエス様が彼らのために死なれたなら、人類が今よりも道徳的だったのでないか。もっと善良だったのではないか。そのように考えるかもしれません。しかし、私たちの聖書を見ると、旧約聖書は新約聖書の約3倍も厚さがあります。そこに記されているのが、私たち人類の姿なのです。神様が救いの道を開いてくださっても、それでも罪を犯してしまうのか、人間の姿です。イスラエルの民はカナンの地に入ってから、どれほど神様の御心通りに生きたでしょうか。彼らは一つの世代が終わるやいなや堕落しました。始めました。獅子の時代には民が堕落して偶像礼拝し、偶像礼拝がひどくなると神様は外国の敵や内風の敵を送られました。すると民の生活は苦しくなります。その時になって、神様、助けてくださいと言いながら、神様の御前に出てきます。すると神様は新しい救い手である獅子を送ってくださいます。そして平和になります。ところが、初めの頃は平和な時代が80年、40年と続けましたが、後になると、その平和時代さえなくなっていく姿が見られます。これが私たち人間の醜い姿なのです。イスラエルの民は生贄を捧げました。年に一度、大祭司は自分と民の罪のために、牛や羊やヤギの血を携えて、死聖所に入り、契約の箱の上にある贖いの蓋に血を振りかけます。ところが、
その地の、その地の孤力は長くでも一年だということです。私たちも同じです。私たちも神様の見前で罪を犯すという姿は同じです。イエス・キリストによって、イエス様を信じる私たちは皆救われました。イエス・キリストの尊い血によって清められました。ところが問題は、私たちがイエス・キリストの尊い血によって清められたものとして生きることができず、今なお罪の中で生きていることです。本の題名には、人はなぜ嘘をつくのかというものがあるほどです。このタイトルのディテールのものが数学の件が出てきました。罪には嘘が伴います。嘘はいつも私たちが自分をよく見せようとするときに心の中から自然に出てくるものです。旧約聖書が私たちに与えてくれる慰めがここにあります。それにもかかわらず、神様は信じる私たち、イエス様を信じる私たち、聖霊のうちに生きる私たち、今もイエス・キリストの尊い血によって救われているということです。そして私たちは、その三位一体の神様を信じる信仰のうちに生きているのです。私たちは自分の功績によってではなく、三位一体の神様の恵みによって生きるものであることを覚えていただきたいと思います。アーメン。その恵みを表す言葉が、表現はただ一度です。ただ一度、ご自分の神様への生贄を通して捧げられたイエス様こそ私たちに与えられた恵みです。ローマ人への手紙6章23節はこのことをよく示しています。先生よろしくお願いします。はい。罪から来る報酬は死です。しかし、神のくださる賜物は、私たちの主、キリストイエスにある永遠の命です。 죄의 삭슨 사망이요. 주미가라 그루 호쇼와 시데스. 하나님의 선물은 우리 주 예수 그리스도 안에서 누리는 영원한 생명입니다. 고래가 메구미 데 아리, 소래와 타마모노, 소래, すなわち神様が私たちに与えてくださったのプレゼントなのです。ところで、今日の聖書箇所は、ただ一度であるもう一つの理由を捧げています。まず、28節を読んでみましょう。先生よろしくお願いします。キリストも多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられましたが、二度目は罪を負うためではなく、彼を待ち望んでいる人々の救いのために来られるのです。 이와 같이 그리스도께서도 많은 사람의 죄를 짊어지려고 단 한 번 자기 몸을 제물로 바치셨고, 두 번째로는 죄와 상관없이 자기를 기다리고 있는 사람들에게 나타나셔서 구원하실 것입니다. 아멘. ここで多くの人の罪を負うために一度ご自身を捧げられましたというのが、イエス様が勝利の時に十字架を追われた理由であり、私たちは与えられた恵みです。多くの人の罪を負うためです。ここでは、すべての人ではありません。すべての人ではなく、
多くの人です。父なる神様がイエス様に委ねられたご自分の民のために死です。私たち生徒一人一人が神様の御声を聞く羊であるということを覚えていただきたいと思います。神様が愛しておられる生徒たちのためにイエス様が死んでくださったことを覚えていただきたいと思います。ところが、ここでは、私たちに確かな救いを与えるために、神様を仰ぎ望みながら生きる生徒たちのために、二度目は来られると言われています。두 번째 나타나신다고 약속しました。これが再臨です。ヨハネの福音書3章16節はどのように始めているでしょうか。神は実にその一人子をお与えになったほどによう愛された。하나님께서 세상을 이처럼 사랑하셔서 このように始まります。では、その一人子をお与えになったほどの愛とはどのような愛なのでしょうか。以前にも一度お話しました。ヨハネの福音書36章の節の前、34節に出てきます。先生よろしくお願いします。はい。モーセが荒野で蛇をあげたように、人の子もまたあげられなければなりません。 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 인자도 들려야 한다. 아멘. その蛇を仰ぎ見た人々が命を得たように、今は聖堂の蛇ではなく、イエス・キリストを信じて、仰ぎ見る人々は神様が与えてくださる賜物、プレゼントが永遠の命、永生なのです。人々は人生が永遠に続くかのように考えて生きています。しかし、ある時、死に対する恐れが迫ってくる瞬間が訪れます。正面では怖くないふりをしていても、死が怖いというのは事実です。韓国の歌手イエランさんの白瀬人生という歌があります。6歳、6歳であるよから、この死の後から私を迎えることを来たなら、まだ若いながらいけないと伝えてくれ。この歌詞とあります。その後も10歳ずつに連盟を上げるながら、まだまだ死にたくない理由をずっと出てきます。死にたくないという人間の気持ちをとってもよく表している歌です。しかし、今日の聖書箇所の27節には、そのことをはっきりと語っています。先生よろしくお願いします。はい。そして人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているように。 사람이 한 번 죽는 것은 정해진 일이요. 그대에는 심판이 있습니다. 人は誰でも自分がいつか死ぬということを知っています。最近ではよく死ぬことを意味するウェルタインという言葉を使う人たちがいます。では私たちにとってよく死ぬとはどういうことでしょうか。イエス様を信じて救われ、
神様がお召されたなる時に行くこと。それが私たちにとってよくウェルダインということです。信仰生活のしている中で、教会で신대医師を起こした執事様を見たことがあります。礼拝中にこの出来事があります。残された家族には奥さんと中学生の息子、娘さんがいました。家族は葬儀では大変で悲しみましたが、それでも教会を離れることはありませんでした。特に息子さんは娘さんの信仰は変わりませんでした。世の人々を見れば、教会でどうして人が死ぬことがあるのかと言うかもしれません。しかし、私たちはどこにいても神様がお召したになれば、行くものであることをいつも覚えていただきたいと思います。その時、イエス様が私たちを迎えてくださり、涙を拭ってくださる、その恵みの祝福を受ける生となりますよう願います。アメン。アーメン。私たちの道、真に命なる主イエス・キリストの恵みと神の愛と精霊の慰めと交わりがエデン福音教会とジジャス・ロブス・ミッションの生徒ともにありますように。アーメン。アーメン。